皆さんこんにちは、神谷総平です。今回は CGS のまとめページがリニューアルされましたので、そちらの方をご案内したいと思います。 CGS は2013年に番組を配信してからもう合計ですね3000本以上の動画をアップしてきました。それぞれのカテゴリーに分けて今まで表示するということをしてませんでしたので、一個一個見ていくのが大変だということ、それから番組の内容を見ないとですねどういった概要か分からないというような声をいただいておりましたので、今回はそれぞれのジャンルに分けて、またそれぞれの先生方の講義をですね解説したページもつけて動画の一覧を作っております。リンクはですね説明欄の方に貼ってありますので、そちらの方から飛んでいただいて、ぜひ CGS の番組過去のものから遡ってご覧いただければというふうに思います。 Do it yourself ですよね、はい、自分たちでやるということなんですよ。政党ってこういう仕組みになってたんだと、こうみんなと一緒にこうもう本当にフルオープンってどういう政治をやってほしいのかっていうことを国民の側が考えて、理想の政党をみんなと考える。CGS をご覧の皆様、こんにちは、神谷総平です。本日から始まります新番組、じっくり学ぼう民族情報工学、お送りしていきたいと思います。講師の先生は、民族情報工学の研究家でいらっしゃいます、井戸理恵子先生にお越しいただいてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。僕も今回初めて民族情報工学というものに触れましてですね、大変ワクワクしながら、はい、でもちょっと自分の知らない分野なので、はい、聞いていくと、あ、で自分の知識につながるかもしれないんですけれども、はい、ちょっと初めて聞くジャンルのお話になるかなと思いますので大変緊張しておるんですけれども、はい、当然それは視聴者の皆さんも同じでして、民族情報工学って何だろうかとかですね、はい、で井戸先生ってどんな方なのかということだと思いますので、まあ、初回にちょっと自己紹介の形 で、はい、でどういった方なのかということを皆さんにお伝えいただけますでしょうか。はい、ですね、民族情報工学、本当に聞き慣れないと言いますか、私しかやってない、はい、学問なんですけれども、もともとですね大学時代から日本全国を歩いて、まあ、民族学という学問を研究してきたんですが、地方に残っているこの民族学的な、分野というか領域っていうのは、まあ、昔話であったりとか、あるいはその土地の、まあ、神話のようなものであったり、あるいはこう技術、職人さんの技術であったりとか、それからは歌とか、さまざまな情報があるんですけれども、まあ、そういった情報がですね、まあ、どんどん消えていく、で30数年前には、まあ、当たり前のようにあった情報がですね、まあ、例えばこう道路ができてしまう、はい、トンネルができる、でそうするとこう情報の流通によってもともといた人たちに全く違う新しい情報が入っていくと、その古い情報がですねどんどんこう欠落していくっていうことになってしまうんですね、はい、でそうしていく中で、まあ、久しぶりにその土地を例えばこう訪ねていきますと、もうほとんどほんの10年前であっても聞いた話が、はい、もう誰も知らないとかっていうことに、はい、よく出会いまして、じゃあそれは一体どういうことなのかと言いますと、例えばまあ民族学とかっていう学問で、まあ研究されていることっていうのは、まあ外から学者が行って、こういうことが行われているとか、こういう祭りがありましたということで、その祭りがなぜ起きたのかとか、まあ、なぜそういう話がそこに伝えられてきたのかという、そのなぜということですね、はい、その原因と、それを伝えてきた人たちの思いとか意味とか、それがですねもうすっかりこう忘れられてしまって、で学問的にもそれに対してこう追求するということが、まあ、なされてこなかったんですね、はい、でそこで、まあ、たまたまですね流体力学の研究所に勤めておりまして、計算流体力学、まあはい、科学的な、分野ですね、そこで、まあ、情報工学であるとか、その、まあ、流体力学ということを通しまして、工学的な、価値観とか工学的なものの考え方とか、そういったところにこう、携わるに従ってですね、もしかしたら民族学の、まあ、情報も情報工学として捉えることができるんじゃないかなとか、はい、まあ、そんなことをふと思ったわけです、はい、そこで、そんな話をですね、
まあ、神谷さんもよくご存知の武田先生に武田邦子先生に話をしましたら、はい、で武田先生の方から、いや井戸さんこれは面白いと、で井戸さんがやっている学問はこれは民族学とはちょっと違うんじゃないかと、うん、これはもう民族工学ですよというふうにですね、はい、先生からおっしゃっていただいて、あ、なるほど民族工学かと、まあ、社会工学とか社会物理学とか、うん、そういったその、人文系のものとそれから工学的なもの、科学的な分野のものがこう融合していくところに、これからの時代のですね、新しい学問のあり方っていうのがあるんじゃないかということで、うん、はい、まあ、この学問を立ち上げたという、はいはい、ということなんですね、はい、で普段はこういった研究もされながら、はい、お料理の方の研究もされてる。あ、そうですね、はい、あの日本各地をこう歩いていくと、やっぱこう食べるということ、食ということっていうのは必ずこう文化と密接につながっていて、はい、うん、でその 食を中心とした、もののやっぱり考え方とかっていうのが結構ありまして、はい、でまた食事をね食べてるこう、まあ、なんですかね、そういう環境っていうのはもう皆さんの心がほどけていくということがあって、うん、それでまあ民族学の裁縫しながらも、まあ、料理がもともと好きなので、その年その年でですね、その素材を、この素材面白いですねとかって言ったら、これこういう、もっとこういう料理にしたらどうなんでしょうとかいろいろ言うようになって、はい、でその土地でですね料理をさせられるようになってしまったんですね、うん、はい、でも佐渡島とか、まあ、いろんなところ行って、でじゃあちょっとこうあばら屋なんだけど何もないんだけど料理できるとか言われて、でそこでどんどん料理していくうちに、まあ、郷土料理とか、はい、まあ、こういったものもですね、これからの時代にこう伝えていきたいなっていう、うん、そういう思いからですね、まあ、あの元々のちょっと、まあ、恩師に薬学、まあ、医学、細胞、細、なんですかね、細菌学をやっていた先生のもいまして、はい、その先生の影響もあり、まあ、お前はちょっと養生料理というものをちょっとやったらいいんじゃないかと、うん、そこでちょっと養生料理ですね、はい、体を生かすための料理、うん、それがやっぱり郷土料理と通じるんですね、はい、でそこでこう合わせ持って、まあ、今皆さんにそういうものをお伝えしたいなというふうに考えてます、うん、でもなんか原点はフィールドワークというか、うん、そうですね、その地域に行って ね、そこの文化や食に関心を持ったことから始まって、そうですっていうことなんですね、はい、で学校でも教えてらっしゃるんですか。学校でも、学校ではですね、今あの環境工学にちょっと近い形で、はい、先人に学ぶ環境工学的な、はいはい、ですから命をどうやってこう守っていくなとかとか、うん、それをですね今のその、まあ、環境デザインに生かすということで皆さんに今学生に教えていきます、うん、はい、まあ、他にもなんかいろいろやれてるって聞いてるんですが、です、はい、多分皆さんあんまり情報が多いとですね、混乱してしまうので、はいはい、まあ、今回この CGS の番組の中では、はい、民族情報工学というものに一つ特化をしてですね、はい、いろいろ話を聞いていきたいと思うんですが、はい、今日初回ですので、はい、まあ、そもそもの話で、はい、日本ってどういう国かみたいな話からちょっと、ね、はい、紐解いていただけるかなと思います、はいはい、日本という国なんですけど、まあ、ざっくりまあ皆さん日本という国に関してあまりこう考えられたことはないんじゃないかなと思うんですね、はい、うん、で最初にこのことを考え始めたのは、ちょうどアメリカボストンニューヨークで仕事をする機会があった時にですね、まあ、M&A の仕事をですね、はい、企業買収の仕事をすることがあったんですが、その時にその企業買収をするためのまあコンサルテーションの会社がありまして、はい、そこに世界中のもういろんな人種の方がそこに集まってきている、うん、でそこで彼らがまあ日本人を見るとですね、はい、日本という国はどういう国なのかっていうことを聞くわけですね、はい、彼らはで、聞きかじりで日本には歌舞伎があるんだろうとか能があるんだろうとか、うん、茶道とは一体何なのかとか、はい、まず聞いてくるわけですが、うん、ほとんどの日本人は笑ってごまかすと、はい、でそこで、私はまあお能とはこういうもんだとか歌舞伎とはこうだとか、うん、まあ、いろいろ答えてたわけですね。そうしましたら彼らが、初めて日本人に会ったっていうふうに言われたんですね、はい、おでまあ、私もまだ26、7歳ぐらいの頃だったんですけれども、はい、初めて日本人に会ったと。え、じゃあ あそこにいる日本人は一体何人なのかというふうに聞いたら、よくわからないと、うん、で自分の国のことを誇れず、はい、自分の国のことも知らない民族を
私たちは信用してないんですよというふうなことを言われまして、はいはい、僕も同じような経験あります、はい、それでこれはやっぱりちゃんと伝えていかなきゃなと思ったのが、まあ、一つの発端だったんですね、はい、そこから、まあ、日本とはどういう国かとか日本文化とは一体どういう文化なのかということをですね、まあ、皆さんにこう問う、はい、その中で、まず一つですね、例えば、道を歩いているとそこそこに先人たちはいろんな印を残してくれてますと、はい、これはどこの国でもない、うん、その国ならではの在り方というものがこの日本という国にはたくさんあるわけですね、はい、例えば、辻々を歩いていくと祠のようなものがあると、うん、祠があってそこなんか祀られている、うん、であるいは木に、なんかこうぬさがかけられている、はい、でそういったものをですねみんな見て見ぬふりをするわけですね、はい、で見て見ぬふりをするうちにそれらはまあ全く意味がないものになり、まあ、土地が開発され消えていくと、うんはい、でせっかく先人たちが必ずその中に意味を持って、はい、ですごい重要だからそこに残した印をですね、うんはい、こともなげに、まあ、なんつかね壊していく、はい、それに対してちょっとポッとちょっと意識してよみたいなところがありまして、うん、それがまあ一つの日本らしさなんではないかと、はい、で、その印とか、とにかくまず皆さんが、日本とはどういった国かとか日本の文化とはどういった文化かっていうふうに考えるよりも前に、皆さんの身の回りにある日本というものを、はいうんうんまず集めていただく集める、うん、はいで関心を持ってもらう、うん、そうするとそれらが浮き彫りになって見えるようになってくるんですね、はい、そこからまず始めましょうというふうに言ってます、うん、だから答えはすぐ今ここではお出しせずに、はい、それはこう視聴者の方もまず見ていただいて、うん、その中でそういうこう、まあ、その先人たちが残した印とかその意味を解く方法とか、はい、そういったものをこの、まあ、講座を通してですね、はい、見つけていただければなというふうに思っております、うん、はいはい、なるほど、そうか、僕はフリップというか最初にね台本みたいなのをいただいてたので、はい、そういうふうな形で今宿題が出るとは思ってなかったので、はいはい、ちょっとドキッとしながら、うん、僕自身も確かにそういうものを、まあ、見ますし、うん、あこれは神道系だなとか仏教だなとか、うん、あこれ道祖神様だなとか、うんうん、それぐらいのことは思いますけど、はい、なぜそれがそこにあったのかとかっていうことを追求して考えようってはしませんでしたね、うんうん、そうなんですよね、まあ、祠が一つあってもその祠の中にある神様、はい、良い神が祀られている、あるいはそこに例えば家紋とか神紋とかがある、うんはい、それからそのぬさの形、うん、形状、うん、それは何系の形状なのかっていう、うん、どういう神社系の形状なのかとか、はいうん、そういうのがですね、まあ、だんだん見えてくるわけですね、うん、住吉系とか、はい秋葉系とか、うん、津島系とか、はいまあ、いろいろ見えてくるわけです。そうするとその人たちがいつ何のためにそこに来たのかということが見えてきたりっていうこともあったりするんですね、うん、ああそうですね、うん、そうですね、うんうん、私も長野良さんという方と一緒に、はい、日本の古代史を考えようということで、はいまあ、なかなか僕も全ての話はすっと入ってこないんですが、うんやっぱり一緒に回らないところはわからないなと思って、うんうん、ずっと 3,4 年前からですね日本の神社を回らせていただいて、はい、でここになぜこの神社があるのかとか、うんうん、いやもともとここにはこういう神社があったはずだけれども、はい、何かの時に、この神様に多分変えられてるんだろうとか、うんうんうん、そういう話をねしてくださってるんですね、うん、でそのやっぱりあとはちゃんと残っていて、うん、なんかなんていうか最近建てられた教育委員会の板にはこんなことが書いてあるけど、うん、でも実はそこにちょっと石碑があってこうだよねとか、うんうん、で実はもともとはここの神社はこっちの神社が本物で、うん、そうそうそう後からそれを隠すためにこの大きいのを建ててるんだよねとか言われるとものすごい説得力があって、うん、だからあーとでも僕らはもうこの正面のしか知らないから、うん、そこだけであでご利益があるとかね、うん、そんな感じでお参りしてただけであって。うん、なんか全然そういう思考がなかったなと思ってですね今日実はですね旧暦の八朔という日なんですね、はい、旧暦の八朔っていうのは8月の1日です、はい、でこの8月の1日というのは非常に重要な日で昔から頼みの節句って言ったんですね、はい、頼みの節句ですよ、はいうん、頼むってことですよ、はいうんうん、でもう一つは
田んぼのミノセックっていうふうに言って、要するに田畑がですね台風の被害に遭わないように、ちゃんとこれからまあ10月11月と、収穫を迎えられるようにということで、田畑をですね見回りに行くという節句だったんですね。で、何事もない時、しかもその1日っていうのは割とこう、なんですか、潮汐、海の潮汐とか、水の、被害とかも少ない時なんですね。でそういった時に、例えばまあたとえ雨が降っていても、その被害が、少ない時だから、まあ多少何かあっても命を捉えるということはない、ところが満月に近くなっていくと大変危険な、危険が生じたりとかするわけですね。そこで、台風が来る前にその自分たちの、この畑とかその周りを見て回るというそういう風習があったんです、これ頼みの節句って言うんですけど、そうするとですよ、こういった節句があってちゃんとそれを実行していれば、台風が来て、田んぼの用水路で流されていく人とかもいないんじゃないか、それは増設として昔からすごい重要だったんです、でこの時にもう一つあったのが八作人形という人形を祀ったんですね、この人形は、人の代わりになる身代わりになるものなんですけど、代々祀ってるので、代々祀ってるとその人形自体がねだんだんこう重みを増してきて、でその人形が必ず私たちを守ってくれるっていうふうに思ってしまうんですね、で同時ですね、同時人形、要するに子どもの人形です、で子どもの形をした人形、この人形が、神様になっていくわけですね、八作だけに力を持つ神様になるわけです、昔の人たちの思いも全部その人形に集まってくるので、その思いそのものが私たちを助けてくれるって思うわけです、でこういった月のお祭りっていうのは体を守るお祭り、で人間の体の中にある力とか、要するに記憶とか、そういったものが蘇るためのお祭りとして昔からなされてまして、そうなんです、でこの人形ですね、で人形ってもう一つつなげていくと、9月9日重陽の節句というんですけど、重陽の節句は後のひな祭りといって、やはり人形なんですよ、ひな祭りの人形をこの時に影干ししたり、虫干ししたりして、そしてこうお祭りをするという、で来年の3月までまたよろしくお願いしますみたいな、そういったお祭りをするんですけれども、そういったこう人形にまつわるあのお祭りというものがですね、ちょうどこの時期にある、なぜこの時期だと思いますか？この時期、なぜこの時期か、季節の変わり目、だから、何でしょうか、もう俗な考え方ですけど、洋服とかを変える時に一緒に片付けられるとかそんな風に思っちゃう。お彼岸が近いんですね。彼岸の、前後になるわけですね、そうすると彼岸の頃って、彼岸って今太陽の節句ですね、で彼岸の頃っていうのはあの世の方々が非常に近いところにいるっていう、であの世の方々からのいろんな、なんかこう思いとかそういったものが蘇るっていうふうに考えるわけですけど、それはね秋になると憂うと言いますよね、心が憂う、で春の憂いっていうのは憂鬱の憂という字なんですけど、秋の憂いは秋の心と書く憂いなんです。憂いが違うんですね、そうか、意味も違うんです、全然違うんです、秋の心の憂いは、どちらかとなくその過ぎ去っていく時間に対する憂いなんです。春の憂いはこれから来る未来に対する憂いなんです。憂いが全く違うんですね。対象が、そうです。で、このこれから過ぎ去っていく時間みたいなものを、大丈夫だっていうね、なんか一つの、象徴としての人形というのがあるんですね。で、それが彼岸との関わりの中でちょうどその人形がいい役割を示してくれるみたいなところがあってですね。そんなんで、今日は発作という日だったというお話をまずさせていただきます。すみません。ありがとうございます。そういった形で長くですね。好み、小読みもね、いろいろそうやって見ておられるということで、でも本当にもう僕たちは機械化されてしまったというか、なんかこう自然と対応しなくなって、でもうそういう過去の小読みのにまつわるいろんな行事なんかもどんどん話してしまっていて、
当に自分自身もできてないので、うん、なんか情けないというよりなんか寂しいなと思うんですよね。そうですね、うん、せっかく先輩方がいろいろ考えて、うん、この時期はこういうこと、うん、この時期はこういうもの食べたらいいよとか、うん、ちゃんとね残してくださってるのに、うん、それを結局無視してもうね季節関係なく生きちゃって、そうなんですよね、うん、だから暦っていうのはかよみって、もともとかよみっていうのが語源なんですね。はい、あるいはその暦をよく知ってる人のことをひじりというわけですね、うん、はい、日を知るという、はい、政治のせいですね、うん、だから暦を知ってるということはすなわち未来に対するいろんなことを考えうることができるということであって、うんうん、はい、今みたいに天気予報とかないじゃないですか、はい、で天気予報のその技術というものがない時代にも暦というものは、うん、歴代のですね、はい、いろんな情報データ、いつの時期は雨が降るとかね、うん、例えばほら10月10日ってもともと特異日だったわけですよね、はい、東京オリンピック、はい、で特異日だったのに、今はなんか月曜日を休みにするっていうことで、はい、その特異日関係なくね、はい、休みにしちゃったりするじゃないですか、うんうん、でも特異日は特異日で非常に意味があったので、はい、そういうことをねもうちょっとね、うん、ちゃんと考えていただきたいなみたいなね、はい、だから今年もし東京オリンピックがあったら、うん、大雨ですよ。あ、うん、7月のね27日もずっと雨だったじゃないですか。そうですね、うん、はい、水害もありましたしね、うん、で昔の人は昔の暦カレンダー、今みたいに科学技術がなくてもそういうことをきちっとですね、うん、先人たちがずっと積み重ねてきたことをちゃんと紐解いて、まあ、計算してですね、はい、あの日をちゃんと定めたんですよね、うん、はい、はい、まあ、ということでですね、はい、はい、もう僕いろいろこの番組始まる前にもですねいろんな話を聞いて本当にいろんな引き出しが三浦先生ありますので、はい、まあ、この民族情報法学という切り口の中で、はい、これからいろいろ聞いていきたいと思います、はい、まあ、今日は自己紹介を踏まえてですね、はい、日本ってはそもそもどんな国かということを皆さんちょっと考えましょうということ、それから暦の話という形で聞いていきました。次回は民族情報法学ってじゃあどういうことっていうことをもう少しですね、はいはい、詳しく聞いていきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。